妃たちへ、実富士さんへ、あなたは一輪の花、ずっと咲かせ続けます。かほへ、息を止めないで、ずっと笑い合って生きよう。北村ねえねえへ、その美しい目にハートマークをつけてあげる。北原理恵へ、君の顔色はそんなんじゃなかった。もっと椎茸のようだった。杉本さんへ、食べ物に例えたら君は餃子だね。みんなに好かれるんだ。川島美香へ、夜寝れないとき、いつも君の顔を思い出すよ。夜と言っても18時には寝るんだけど。